こんにちは、タメです。今回は大国主の重心化を使って遊んでいこうかなと思います。まあ、まずはちょっとね、友情コンボの火力感を見てみたいので、まあ、魔王キラーが刺さる、ちょっとね、エスカトロジーのところで遊んでみようかな。ちなみに遊撃はつけてないですね。おすすめの身はやっぱりあれです。オッケー、すげえな、もうこんなカンカンカンって生きる時代なんだあのエスカトロジー久しぶりだから分かんないけど、昔なんだっけな、あのキャラクターでなんかめっちゃ初手頑張ってた、あれば なんだっけな、野菜切ってるキャラクター、名前忘れるけど、あのキャラクターですげえ頑張った時代が懐かしいわで、まあ、ヒーリングボムスローがありますので、まあ、高難易度クエストにおいては、まあ、すごく優秀なキャラクターなんじゃないかなと思います。最近やっぱり増えてきてるのは地雷転送壁ですよね。まあ、そこら辺が多いから、まあ、この辺が、まあ、ハマったら、まあ、頑張っていけるんじゃないかな。最近、まあ、いますと、ルイス・フロイスとかだね。で、このキャラクターは、殴りというよりも、あと、なんか、あれなんだよね。回復面において結構尖ってるキャラクターかなーと思ってる。だって回復要素が強いので、まあ回復要因としてまあ優秀なんじゃないかなと思ってますかね。で、コネクトスキューもだいぶ優秀、発動しやすいので、まあコネクトスキューもね、まあごめん、言いたいことがめっちゃ飛んだ、ちょっと待って、ごめん、言いたいことが全部飛んでもらった。なんて言うことをしたんだけど、コネクトスキューも発動しやすいんだけど、発動しやすいし強いし、その面、編成しやすくていいっすよね。OK。まあやっぱりヨーヨー弾、まあまあかかったら強いっすね、やっぱり。で、倒せ、ぶっ倒せ、 OK いいね、いいね。まあ信用封じが刺されば結構ヨーヨー弾も火力出ますね。おい、あ、いいね、いいね。で、どうしようかな。まあ、こっからちょっと SS 打ってみる？いや、もう、守護神でいっか。いや、SS 打つか。はい。OK。はい、弱点効果アップしたんでね。まあ、フォンフォン発動させれば絶対良かったかなと思うんだけど、まあ、一応こんな感じで打ってみました。で、これ、SS1 本打ってみます。はい、弱点特攻。おお、なるほど、なるほど、素晴らしいですね。まあ超マイスイとね、結構相性いいなと思うので、このストライクショット面白いですね。はい、ではじゃあもう一個いきましょう。はい、続いては天魔の古城さんで遊んでいこうかなと思います。あ、ヒーリングボムスローがあるから、そのまあこれさ、割とピオリンを攻撃しなくても、ヒーリングボムスローで回復できるのはちょっと面白い立ち回りできるんじゃないかな。まあちょっとやってみます。で、友情コンボもこれ誘発できるから、そう、バフ受けた後に爆発受けて、おー、でいけるよねこれ。おー、やっぱすごい、これ偉いね。で、これでいこっか。殴りつつ友情コンボ誘発させて、はい、おお、あれ結構強いんじゃねえのかこれは。え、まあもちろんね、やるんだったらゴリゴリ紋章をつけたエビスともね、いいかなと思うんだけど、まあ一応ね、このキャラクターは工場キャラですから。ちょっと2P に触れたかったけどミスったな。まあいいや。で、とりあえずバフ浴びさせて、はい、友情出しに行ってあげます。だってこれ今ヒーリングボムスローで一匹今生き残ったからね。
これ偉いな、これおもろいぞ。はい、うん、友情コンボ誘発できるし、いや面白いですねこのキャラクターで。一応はい、あやべ、あやべ、上のセンサー触れれなかった、うわミスった、ちょっとそれはまずいな。とりあえずネクロンの処理でも、ネクロンちょっと HP 削っておかないとまずいですね。はい、オッケーオッケーオッケー。でとりあえずよしと、オッケー、どうだ、いいね、オッケーオッケーオッケー。でその後にね、3P がバフ受けてるから、あこれ普通にこれで良さそうだね。うん、どうだ、オッケー、回復します、オッケー。いやこれおもろいな、えこれ強くないか、シンプルに。でここは大丈夫なんだけど、とりあえず火力出して、うん、これさヒーリングボムスローのおかげでしっかりと友情コンボを誘発できるのはめちゃくちゃ偉いっすね。でこれでしっかりと回復もしつつできるからといっても、はい、うん、今のヒーリングボブスローのおかげで回復できたからね、これで 2P が死なずに済んだもんね。あーそういう面で考えるとすげえ偉いな。はい、うん、普通にちょっと殴りに行けばよかったかな。ちょっと 4P ストライクショット打つか。これは地雷が怖いので、もう普通になんか無難にちょっと削っておきますわ。 OK、 どうしようかな、とりあえずバフを浴びせつつでいきたいけど、とりあえず一旦回復するわ。 OK、 うん、オッケー、優秀ですね。でこれ SS 打ちます。これどんぐらい出るんだろうな、超バラとはいえ。とりあえずこういう感じで打って、弱点に最後触れろ、オッケー倒せ、オッケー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 、回復もしつつね、はい、オッケーです。でこれでしっかりと友情コンボを出しておきたい、うん。照明削り分は削れたかな、はい、まあいいでしょう。でとりあえずネクロンを倒したいけど、いや無理か、友情コンボ誘発された、あーちょっと足りない、ちょっと足りなかったか、残念。じゃあまあもうここで本本使います。まあ本本の使いどころはここだなと思ってるんで、はいはい、オッケー、どうだ、オッケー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 、いいよいいよいいよ、めっちゃいいよ。こっからもうやべえ、煉獄さん死んじゃったけど、まあ火力オッケー、いけいけいけ、回復しよう、オッケーこれ HP 管理めっちゃいいな。 3P の煉獄さん今 HP マックスだもんね。でこれでよしと倒せ、 OK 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 OK、 高みを見せましょう、ついてこれますね。でとりあえず下の雑魚を倒したいよね、うん、これどうでしょう。あーまずい、あでも全然 3P で良さそうだね。ピオリにこれ全部倒しちゃったけど、うん、これ本来なら下
下のプヨリンも倒しつついきたいけど、これヒーリングボムスローで回復できるからね。これ便利だよね。はい。うん。オッケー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 。しっかりと真ん中のボールも、弾をね、削らずに、こういう管理ができるね。はい。オッケー、いいよ。めっちゃ強い。で、これ、オークニヌスの SS 打ちます。これ、8割ぐらい削れたら強いよ。1段階目でも。どうだ？削りきれよ。ちょっと。強ー！いや、これめちゃくちゃ強いね。あ、なんか安定感を求めるなら、この編成でもいいのかな。うん。エビスになんかケガヘリの厳選めんどくさいとか、あとなんか紋章つけれないとかだったら、これ結構いいなって思いましたね。はい。はい。ということで、今回は、オークニヌスの重心化解を使って遊んでいきました。まあ、天魔の古城さんにおいては、煉獄さんとすごく相性が良くて強かったですね。はい。まあ、普通に、天魔さんで適性が少なくて、オークニヌスを持ってるってあれば、絶対にね、厳選してあげ、してあげた方がいいかなと思います。結構ね、回復 M とかも強かったですし、まあ、今後ね、未来投資としても偉いので、まあ、今後に期待したいなと思っています。ということで、動画を終わりたいと思います。バイバイ。